閃光の血の出た覚醒、ラッキーセブンの攻撃が一番ショート。覚醒の神が微笑むのは誰だ。こんにちは、ちのデッタです。今までの覚醒はほぼ前日の企画で最高の企画をみんなで作ってきたんですけど、なんと今回の覚醒は当日に全部企画します。というわけでルール説明をします。2チームで戦うバトルです。1つは僕のチーム、そしてもう1つは今回の覚醒の代表をしてくれてる楽器奏者の加藤大樹さん。僕らの2つのチームはどうやって決めるかっていうと、くじ引きです。当日の朝くじ引き、そしてこのチャンネルでくじ引きの様子を生配信します。つまりそれはどういうことかっていうと、神のみぞ知る覚醒。2月の21日日曜日、池袋から近い武蔵ホールでチケットの発売開始は2月11日。その日に決まる、その日にしかできないラッキーセブンの覚醒を楽しみにしててください。演奏会のガイドラインにのっとって丁寧に丁寧にやっていきますんで、感染対策しっかりしてね、みんなで楽しみましょう。それでは会場でお会いしましょう。